パート3ですね。半間家の本家の本物貴族の半間洋先生です。人間と宇宙生物ですね。で、そういうことで、人間の上の生物であるということですね、私の場合ですね。人間の法律と私の方の上の人間よりか上の生物の私と法律は違うわけですね。これはそうですね、人間たち都合が悪いと全部法律は守りませんし、勝手に変えますし、それが人間の決めてるもんだから正規の法律であるということになるわけで、でそうなりますから、人間の私と全く法律契約してもね、全部無効になりますから、無効というかね、私の方は人間全体を抑えて、ね、上の生物であるから抑えて、こちらにね、問題がないようにしないといけないわけですね。で、人間全員でね、ただ大変なのは、その人間のよりとまた知能の高い敵である宇宙生物、ね、が加勢するわけですね、人間にね。私の敵であるのは人間よりかまた知能が高くて力の強い生物がいますからね。そういう問題での時にはちょっと大変なわけですね、大きいところね。人間だけ抑えるわけにいかなくなりまして、その宇宙生物までね抑えなければ、こちらの方にね被害を受けてしまうわけですね。で、ということで、とにかく、まあ、人間というのは自分たちの歴史でもほとんど作り事で、実際の記録全部自分たちの都合で書いてるだけで、ね、全部嘘しか書かないですね。自分たちの手柄にするために、例えば まず人間というのは、人間の能力では2倍ぐらいの給料ですね、ぐらいの能力差し、班長ぐらいの100人に1人ですね、しょっちゅう変わりますけども、年々ね、2年後は落ちてしまう場合もありますけど、人間の場合ね、それで報酬が全然ね、高くなってたりとかね、給料とかねなってますね。で、代表になってテレパシーでね、宇宙生物、頭のいい宇宙生物に教わって、その通りね、話してるだけで、離婚の時はね、それで代表になってるだけなんで、本人はただのね、役者としてね、話してるだけですが、その本人はその役者の仕事ね、伝達の仕事としてしかならないわけですね。だからいくら頑張っても班長ぐらいですね、2倍ぐらいしかならないですよ。でね、まあそこら辺でね、まずデタラメであるということはあるんだけども、私の方でね、上の生物が問題にならなければね、関係ないでしょ。だから人間たち取り仕切るわけじゃないし、ね、こっちになんかかかってきた場合はね、良くないといけませんから。ただ人間たちが決めてやってるんだから、人間たちで都合悪くなることは別に関係ないわけですよね。で、それをちゃんと正すには、その警察とかね、自分たちのとかね、こちらの勢力はでもそういうふうには簡単に言えばお金がかかりますから、お金は払ってもらえて、民営でね、こちらの方で、じゃあ先生ちゃんと守るようにしてくださいって言ったら、そのね、1万人とか100万人とか人間全員のね、正しくするためにの費用はいるわけですね。で、莫大になるようになりますし、人間一銭も支払わないみたいなもんですから、
簡単なことではないんですね。私の方でお金かけてるわけです。民営でありまして、ね、まあそこら辺でね、ちょっとあと2分ね。で、そのね。で、まず、このことをね、人間に話しても、700年後に分かるかということで、知能は団体で頭使わなければ分かんないんですよ。だからね、バックで教わってて分かっても700年後、個人的にはね、分かんないわけですね。そこまで、700年も生きてませんから、ね、意味分かんないで人間たちは動きますからね。そういう感じなんで、まあ、人間の上の生物のに話すということがほとんどですね、意味的にね。で、人間意味ないから、全く、ただの今日肉食だから、道具を使ってね、肉を食べるという、それが根本的な生物の、ね、本来なんですね。約束も全然、見た目なもので動きますから、後で問題が起きることなんて、ことも全然見えない知能なんですね。だから前もってそのね、そのもうすぐチャンバラ力づくできますから抑えないといけないわけですね。で、まあそれはともかくとして、負け、人間というのは負けようが関係なく、まあ、全員死のうが盗めると思ったら、ね、肉を食べれると思ったら、それ攻めてきますからね、道具を使ってね。で、こんなことは知らなかったのかということで、すぐね、